はい、皆さんこんにちは、ガジログです。今回はシャープのアクオススマートフォンが発表されました。センス7、そしてセンス7プラスというね、スマートフォンが発表されています。見た感じはですね、少し前に発表されました R7 というね、ハイエンドモデルと非常にボディに関しては似ています。ただ内容的にはですね、スペックの方を落としているようなんですけども、一体どこまでね、迫っているんでしょうか。では、スペックの方を解説していきたいと思います。細かい部分に関しましては、はしょっていますけども、主な特徴について見ていきたいと思います。まず最初にセンス7について解説していきたいと思います。それでは本日も行ってみましょう。ではまず主な特徴について見ていきたいと思います。継承と進化、生まれ変わったセンスとありますね。処理性能、そして電池持ち、ディスプレイ、スタイルという風になっています。高次元バランスと、そしてクラスを超えたカメラが搭載されているということです。早速搭載されているチップが出ていますが、スナップドラゴン695が搭載されているということになります。これはですね、他社のスマートフォンも含めまして、この695が非常に多く載っていますね。そして RAM に関しましては 6GB、ROM は 128GB が搭載されています。そして国内主要バンドにもしっかり対応してますよと出ていますね。5G ももちろんそうですし、4G の LTE にも対応しています。そして大型センサーとともに高速のオートフォーカスにも対応しているということです。このようにセンサーの感度がいいということですのでね、夜こういった暗い状況でもはっきりと撮影することができるようですし、オートフォーカスが早いということですので、シャッターチャンスを逃さずに撮ることもできるということです。そしてカメラのそのセンサーなんですが、従来のセンス6に比べましてかなり大きくなってますね。66% も大型化されてますよと出ています。まずメインカメラが5030万画素のセンサーが搭載されています。そして広角のカメラですね、800万画素も搭載されています。使いやすいセンターカメラレイアウトってありますけどね、使う側にとって好みの問題がありますがね、左側にまとまっているタイプがいいっていう方もいますし、真ん中にあった方がいいよっていう方もね、いらっしゃると思いますが、今回のモデルは真ん中センターカメラレイアウトになっています。そして全画素仕様の増面位操作方式で高速のオートフォーカス、ピントがすぐ合いますよと出ていますね。従来比で2倍の高速化がされているということです。オートフォーカス早いっていうのはいいですよね。そして画質エンジンがプロピックス4が搭載されていて、見たまんまの質感を表現するとともに、専用ナイトモードで細部までクリアな夜景が撮影することもできるようです。これはなんとアクオス R7 ハイエンドモデルと同じローレイヤー合成処理がされているということです。これもすごいですね。そしてバッテリーに関する情報ですね。1週間驚きの電池持ちということで、ロングライフで3年後も安心になっています。これはですね、ロングライフっていうのはバッテリーの劣化がしにくいような仕組みを搭載しているということで、他のアクオスウィッシュにも同じような機能がついていました。ですのでバッテリーのね、劣化が少ないっていうのは、これ長く使いたいよっていう方にとってはいいですよね。そしてさらに省エネに関しましては IGZO が搭載されているということで、ディスプレイに関しましては IGZO OLED となっていますね。しかも IGZO はシャープの特許になっていますけども、可変駆動ということでアイドリングストップですね。テキストなどで読んでいる時にはリフレッシュレートを抑えるということ、そして動画など速い動きの時には駆動を速くすることによってより滑らかに表示する、そういった効果があるというわけです。そしてクアルコムスナップドラゴンの695と相まってバッテリーの持ちもいいということで、かなりバランスが取れたモデルだということです。そしてなんとバッテリーに関しましては3年後も安心の長寿命ということで、3年後に 90% 以上パワーに関しましては維持しますよというふうに出ています。で、ただしですね、インテリジェントチャージ設定の最大充電量を変更をオンにした場合と出ていますし、さらにお客様のご利用環境やご利用状況に異なりますと出ていますね。当然ですけどもね、充電ケーブルにつなぎながらスマホを操作すると、そうすると結構バッテリー傷めてしまいますけど、そういうことはない上でですけども、3年以上使った場合、シャープのシステムでは 90% 以上維持しますよと出ています。そして先ほどもありましたけども、ディスプレイに関しましてはあらゆる写真や映像を鮮明に映し出す IGZO OLED ディスプレイが搭載されています。シャープの1000倍特許ですね。液晶のディスプレイでももちろんこの IGZOを採用していますし、この有機 EL パネルにおいても同じように IGZO がついています。リッチカラーで10億色、そしてピーク輝度が1300ニト対応していますので、めちゃめちゃ明るいですね。そしてコントラスト比は1300万対1ということで、明暗さに関しても申し分ないスペックになっています。そして明るく屋外でも見やすいアウトドアビューということで、結構ね、日差しが当たっている時に画面が黒くなってしまうという傾向もありますが、そういった時でもこの機能をオンにすると
はっきり見えますよっていった機能もついていますね。そしてタッチチューニングで濡れた手でも操作できますっていうことで、やっぱり濡れていると画面がねしっかり動かないっていうこともありますが、それもねしっかり動きますよというふうにも出ています。そしてボディのデザインに関してですが、丈夫さと美しさにこだわった手にフィットするデザインとありますね。確かにちょっと細めのボディになっているので持ちやすいだろうなという気がします。そしてエッジもかなり立っているわけではなく、ちょっと角を落としているところも持ちやすいのかなという気はします。幅が 70mm になっているのでやっぱり持ちやすいと思いますね。薄さに関しましても 8mm ということでかなりコンパクトサイズになっていますね。そしてボディの素材に関しましては強く美しいアルミボディということで、なんとプラスチックではなくアルミになっています。対衝撃に対応しているということですね。ミルスペックに対応しているということです。防水機能に関しましては IPX5/8 とありますけどね、お風呂ぐらいであれば防水対応になってますよとあります。防塵に関しましては IP6X ということで最大の等級になっていますね。そしてアルコール除菌シート対応ということでね、結構もうアルコールで拭いてしまうという方も多いと思いますが、これはしっかりね製品として対応してますよと出ています。はい、というわけで今求めてみますとこのようになってきますね。全画素仕様の増面位操作オートフォーカス対応で 1.55 分の1のカメラのメインセンサーが搭載されています。そのセンサーは5030万画素ですよと出ています。ディスプレイ画面に関しましては 6.1 インチの IGZO-OLED 有機 EL パネルになっています。そして SoC に関しまして頭脳の部分ですが、スナップドラゴン 695-5G に対応していて、RAM は 6GB、ROM に関しましては 128GB と普通に使う分には申し分ないのかなという気はします。そしてここはね結構目立った点かもしれませんが、顔認証、指紋認証に関しまして顔認証でなんとマスクをしている状況でも認証しますよと出ています。これも結構嬉しいですよね。だいぶねマスク取れてきたとはいえやっぱついてるとすごくありがたいと思います。でバッテリーの容量に関しましては 4570mAh ということで、この 6.1 インチの画面サイズモデルにしては頑張っている容量だと思います。IGZO-OLED ディスプレイと合わさって省エネのことを考えると結構やっぱりねバッテリー持ちはいいんじゃないかなというふうに予想されますね。そしてあとはですねマイクロ SD にも対応していますし 3.5mm のイヤホンジャックにも対応しています。外してきているモデルも結構多くなっているのでこの辺は嬉しいですね。見る規格の対衝撃にも対応しています。ということでここまで AquosSense 7についてご紹介しました。ではこの後は AquosSense 7 Plus の方についても見ていきたいと思います。やはりこちらの方にもその点に答えをと出ていますね。どんなモデルになっているんでしょうか。7プラスに関しましてはプレミアムな映像とサウンドで動画がもっと楽しめますよと出ていますので、先ほどね7無印の方では出ていない歌い文句が出ています。チップに関しましても出ていますが、スナップドラゴン 695-5G RAM、ROM に関しましても先ほどの7と同様になっています。Aquos 史上初の動画専用プロセッサーで滑らかになってますよというふうになっています。 YouTube であっても Netflix であってもそういった有料の動画コンテンツサービスであっても最大5倍の 120fps ですねフレームレートで保管してより一層リアルに表現するということができるようです。そして先ほどの7と同じように可変駆動に対応している IGZO-OLED が搭載されていますので、この辺は一緒になっていますが、なんとここですねリフレッシュレートに関しましては 240Hz 駆動に対応していますので、これめちゃめちゃすごいですね。そしてこの Aquos 史上最高のステレオスピーカーということで、低音域音圧は以前のモデルよりも2倍、そして帯域幅は約 1.4 倍ということでかなりね力が入っているようですね。バッテリーの情報になりますが、これも Aquos 史上最大のバッテリーということで、省エネのこの IGZO-OLED と合わされると余裕の電池持ちですよと出ています。その気になる容量なんですが、ここに出ていますが 5050mAh ということになっていますね。結構中華系のスマートフォンでは 5000mAh というのは普通になっているんですが、シャープ市場では初めてだったということになるようです。これちょっと意外でしたね。そしてこちらもインテリジェントチャージ設定の最大充電量を変更をオンにした場合、3年後でも 90% 以上維持しますという機能はついているようです。これまでの情報をまとめますとこのようになっています。パッと見でまず目立った点としては 240Hz 駆動の IGZO-OLED ということでリフレッシュレートがめちゃめちゃ高い駆動になっています。でしかもこれは可変タイプになっていますので、必要のない時には1というふうにね下げたり、時には60とかね120というふうに可変してくれるので、無駄なね電力を使わないようになっているというのも優れていると思います。そしてスピーカーもすごいですよというふうに出ていましたね。
でさらに画面のサイズはこちらは 6.4 インチになっています。普通の無印は 6.1 インチでしたので、少しね一回り大きいタイプになっています。他の部分に関しましてはね、バッテリー容量以外は変わっていないようです。ですのでエンターテインメントをより楽しみたいという方にとっては、こちらの7プラスっていうのはよりいいんじゃないかなという気はします。でちなみになんですが、この7プラスの販売はソフトバンクのみということになっていますので、ここはちょっとねソフトバンク奪ってきたなという感じはしますけども、独占ということになっています。ではですね、スペックの細かな比較の方を見てみたいと思います。左の方がセンス7になっています。こちらが7プラスになっています。まず大きな違いに関しまして比較してみますと、重さになりますね。7は約 158g と非常に軽くなっています。そして7プラスは 5000mAh 以上のバッテリー積んでいるにもかかわらず、なんと 172g ということで結構軽く仕上げてきたなという感じがします。中華スマホになりますとだいたい 200g 級が多いんですけどもね、ここは相当頑張っている感じがします。そして CPU に関しましてはスナップドラゴン695ということで一緒になってますね。そして内蔵メモリとストレージも一緒になっています。で外部メモリはマイクロ SDXC1TB までのものに対応しています。そしてディスプレイに関してですが、7の方は 6.1 インチの IGZO-OLED、 そして7プラスは 6.4 インチということで、そう思いますとね、 6.1 インチの7の方は結構やっぱちっちゃいなというふうに思います。6.4 インチでも決して大きいクラスではありませんので、やっぱりね小ぶりの方を狙ってきたのかなという感じはしますね。昨今では 6.7 インチクラスのモデルも多いんですが、シャープはここでね小さめのモデルを投入してきたというのは意外でした。そしてカメラに関しましては一緒になっています。またインカメラは800万画素でこちらも一緒になっています。違いますのは対応バンドになりますね。7に関しては 5G のサブ6に関しまして N79 搭載しているんですが、なんと7プラスでは N79 を省いてきています。やっぱりソフトバンクでの1000倍ということになるので、この辺あえて省いてるのかなという感じですよね。そして 4G LTE に関しても138ということでソフトバンクが得意なバンドがついていますが、こちらあえてこの18、19、21っていうのをね省いてきてるんですね。この辺はそうですね、 SIM フリーでなったとしても他社では使いづらくしてるのかなというふうにもちょっと読み取れてしまいますけど、シャープとソフトバンクって結構仲いいと思いますのでね、結構融通効いてるのかなという気はします。そしてバッテリーの容量は7は 4570mAh に対して7プラスは 5050mAh になっていますね。その他の部分ではほぼ一緒になっています。ちなみになんですが、スピーカーに関しての情報は記載されていなかったんですが、7プラスは先ほどご紹介しましたようにステレオスピーカーですね、アコースト史上最大ですよっていうふうに言っていました。この7に関しては特にステレオスピーカーって歌っていないんですが、どうなんでしょうかね。このあたりちょっと明らかになってほしいなと思います。今のところはちょっと分かりません。はい、というわけで今回シャープのアコースセンス7と、そしてセンス7プラスですね、ちょっと噛んでしまいそうなんですが、この2つのモデルが発表されました。秋冬モデルですね、年末にかけておそらく発売されていくんじゃないかなと思われます。なかなかね R7 というねハイエンドモデルまでちょっと手が出ないよっていうことで、でもデザインが結構気に入っているよってことであれば、このモデル結構売れそうな気がしますね。スマートフォン買い替えを考えている方、特にアコースブランドが好きな方にとってはいいのかなと思います。発売が楽しみになりますね。では本日は以上となります。この動画が良かったよという方は高評価、そしてまだの方はぜひこの機会にチャンネル登録をお願いいたします。ではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。